さっき空爆の、音や、ちょっとライフルで戦っているような声も聞こえてしまっています。で今実はある情報では、ロシア軍が、もはや川の向かい側に放陣しているという報告も受けています。そして軍の方は誰であれ、スラバウグライディと叫べば、とりあえず銃をくれるというありえない事態に発展しています。今日の夜は、おそらく激しい夜になると予想されます。Oh, you have a house. You have a plan up there.ここは外国のメディアと一緒に借りている場所なんですけど、来てからはずっとサイレンの声を聞こえてきたり、わずかながら、ライフルで戦っているようなパパパッとした音がわずか聞こえてきます。ちなみにこの部屋は下にバンカーがついてありまして、スターリン時代に建てられた、核兵器に攻撃されても、もしかしたら生きていけるかもしれないくらいの強いバンカーが、この建物の下にあります。ただいまキエフ時間2月25日4時50分頃、地面ではロシア軍による爆撃が始まっています。ここ地下ではあまり振動を感じられていませんが、子供の泣き声が気になります。So what are all your other friends doing? Are they also going to the bunkers? We just try to be together, communicate with each other, just support each other, and help how we can. Okay. So nice meeting you and be very safe. Nice to meet you too. Yes, thank you so much.